かつて日本中に嵐を巻き起こした者たちがいた。彼らは稲妻イレブンと呼ばれた。そのプレーに誰もが勇気をもらい心を震わせた。そして今その思いを引き継いだ者たちが歩き出そうとしている。ここに新たな稲妻イレブンの伝説が始まる。向かってスタート切ろう。てっぺんへそうてっぺんさてっぺんしか見えない。生きてるだけで糧にやってくる勝負どころ。二つに一つ選べてついに来ちまった。焦ることはない、運命は決まってたんだ。どうする、やるかやめるか、やめちまうか。やるだろ。間違うことを恐れるな、諦めることを怖がろう。心配ないさ、信じ合えるチームだろう。全員で進むぜ、俺たちは間違えない。出会った時から重ねた時間、決して無駄にはしない。てっぺん目指そう、まっすぐ向かってスタート切ろう。てっぺんへそうてっぺんさてっぺんしか見えないさ。ダッシュするぜ、猛烈ダッシュ、猛烈猛烈ダッシュダッシュ、ダダダダダダダ、激ダッシュ、激アツ激烈激ダッシュ。明日への船出。なんだよちっくしょう。みんなそろそろ休憩だ。ゴージン先輩、いいシュートでしたよ。いけると思ったんだけどな、あれを止めちまうとはな。コースがもう少し鋭ければ止められなかったと思います。腕を上げましたね先輩。そうか、確かに自分でも走ってるって手応えは感じてたぜ。あれなら本土のチームと戦っても通用しますよ。おだてんなよ。サッカーはいいよね。嫌なこととか悩み事とか全部忘れさせてくれる。のりかさんにも悩みとかあるんですか？それは意外ですね。こらパンチ食わすよ。怖っ。でもさ、試合とかしたいよな。いいね。やりたいな。確かにこの島だと敵チームといえば小学生のチームかおっちゃんたちのチームだもんな。だけどそれもマンネリだよな。やるとすれば本土のチームとだよね。よし、じゃあ俺校長に掛け合ってみるよ。島を出て練習試合に行かせてくれって。おいおい、キャプテンは俺だぞ。俺も一緒に行ってやる。本土の学校に練習試合の依頼をしてもらえるように頼んでみるか。本当ですか？練習試合？残念ながらそれどころではありませんよ。サッカーは熱くなりすぎました。稲国はその熱さについていけなくなったのですよ。どういうことですか？スポンサー制度というのを聞いたことがありますか？はい、本土の方で始まった制度ですよね。人気がありすぎるサッカーにおいて安全なチーム運営には莫大な資金が必要。その資金を提供してチーム運営を支えてくれるのがスポンサーです。先日少年サッカー協会で日本の全サッカーチームにスポンサーをつけることが義務付けられました。しかし残念ながらこの稲国中サッカー部にはスポンサーはいない。まさか廃部ってことですか？そんな、みんなこの島でサッカーすることが大好きなんです。そんなことは関係ありません。意味があるのは君たちにスポンサーがいるかいないか、それだけです。
の島でもそのルールが適用されるんですか？ここではサッカーに人が集まりすぎて危険になったりすることもないでしょう。ルールはルールです。例外はありません。というわけで稲国中サッカー部は廃部と決定しました。そんな。何ですかその反抗的な目は。なんだよあれ、サッカーグラウンドが。サッカー部を廃部になんかさせない。まったく暑いですね、サッカーをやる連中は。サッカーは絶対に渡さないぞ。アスト、これはどういうことなんだ？サッカー部が廃部だって言われて。廃部だと？俺は認めない。あ、どうですかね。やめてください。ここは俺たちのグラウンドなんです。何を言ってる。ここはもう別の用途に使うことが決まっている。邪魔だ、あっち行ってろ。待ってください。どけ。この野郎。アスト、アスト。仕事の邪魔をするな、しつこいぞ。廃部なんかにさせない。アスト、もうやめろって。やめない。アスト、俺はサッカーを絶対にやめねえぞ。廃部は許せないけど、こんな無茶をして。じゃあノリカは平気なのか？え？サッカーができなくなって。そりゃもちろん嫌だけど。工事を一時的にやめさせたところで根本的な解決にはならない。その通りだ。サッカーを続けるには何か手を考えないと。俺はサッカーを諦めない。絶対に諦めない。大変だアスト。お前のお母さんが。母ちゃん、母ちゃん。アスト、その顔はどうしたの？なんでもない。それより母ちゃん苦しいのか？ごめんねアスト。母ちゃん、お前と一緒にいてあげられそうにないわ。何言ってんだよ。そんなことないだろ。俺たちずっと二人で楽しくやってきただろ。これからもずっと。アスト、人にはいつか別れが来るわ。でも本当につながった絆は決してなくなることはない。アストと母ちゃんも永遠につながってる。そんな。母ちゃん死ぬな。サッカーだけじゃなく母ちゃんまで俺の前からいなくなるのか？アスト、サッカーはいなくならない。お前が必要とする限りサッカーはそこにある。アスト、お前にはずっと明日がある。母ちゃん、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 母ちゃアストは大丈夫かな？てっぺんがけだろ、多分。だろうな。起きろアスト。
皆さんにお伝えしておきます。稲国中サッカー部に廃部を逃れる道が出てきました。廃部にならないんですか？条件付きでスポンサーになってもいいと言ってくれる方が現れたのです。本当ですか？その条件とは？フットボールフロンティアに出場して一勝を挙げること。フットボールフロンティアってサッカー日本一を決めるあのフットボールフロンティアですか？そうです。ですが到底無理なので断ろうと思っていますがね。おい待てよ。まだ無理と決まったわけじゃ。考えるだけ時間の無駄でしょう。でもそんなに大変なのか？フットボールフロンティア一勝って。そりゃもう一回勝つだけだろ。今のフットボールフロンティアは出場するだけでも相当の実力を要求される。ましてやそこで勝つなんて。やります。やります。フットボールフロンティアでの一勝上げてみせます。簡単に言うな。俺たちには出場資格もないんだぞ。それなら心配いりません。出場資格ならありますよ。あなたたちは東京のサッカー強豪校ライモン中に編入していただきます。ライモンの一員となることでフットボールフロンティアへの出場権が得られます。ライモンってあのライモン中？君たちならやりたいなんて無謀を言い出すかもしれないと思ってね。前もって手配しておきましたよ。つまり僕たちはこの島を出て東京に行くということですか？そうなりますね。それしかサッカーを続ける道はありません。まあそれを決断したところで勝利の可能性はほぼゼロです。ありがとうございます。俺絶対にやります。サッカーを続けるためにフットボールフロンティアに出場します。マジかよ。でも俺たちだってずっと練習してきたんだ。きっとやれるさ。アストですがすでに試合のプログラムは決まっているのです。あなたたちの対戦相手は青翔学園。現在全国ランキング1位のチームか。みんな迷うことはないだろ。俺たち東京に行くんだ。東京に出てサッカーを取り戻すんだ。フットボールフロンティアか。たった一勝。けど相手はあの青翔学園。勝ち目ないでごす。やる前から負けムードかよ。誰？転校生がサッカー部に入るって聞いてました。田舎島の自然の中で技の特訓でもしようと来てみたが腰抜けの集まりとはな。ここでサッカーやっても得るもんは何もなさそうだな。なんだと？お前らはサッカーを続けること以前に戦うことですらビビってる。そんな奴らがフットボールフロンティアで勝てるわけがねえ。てめえ言わせておけば俺たちが本気になれば1勝や2勝くらい。フットボールフロンティアはサッカー日本一を決める大会だ。元よりその可能性がない学校は出場前に運営委員会に辞退を求められる。そんな大会に必殺技の一つも使えず島を出る勇気もないお前たちが勝てるわけはねえよ。てめえ待って。せいぜいサッカー以外の楽しみでも探すんだな。俺はやるよ。俺はサッカーを諦めるわけにはいかない。みんなが反対でも俺は絶対にやる。東京でサッカーを取り戻すんだ。ゴージンさん、あんなやつの挑発に乗るなんて。挑発に乗ったわけじゃねえ。俺やってみたくなったんだよマジで。だからって生み出すんだ必殺技を。必殺技があれば勝てるかもしんねえだろうが。必殺技の特訓ってことですか？笑えないですよ、はっきり言って。お前聞いたことはあるか？ファイヤーレモネードって。トルネードですよね。ばあちゃん、俺さ
東京行く。東京で勝てたら俺たちまだサッカーできるらしくてさ。そうかい。寂しくなるね。ごめん。だけどキーちゃんなら勝てるよ。勝てるよね。東京はさ、飯はうめえのかな。ハンちゃんはもう行くって決めたでごすか？島は離れたくはねえけど、俺やっぱサッカーしたい。そっか。ゴーレムはまだ迷ってんのか？ハンちゃんはやっぱりすげえな。どうした？親父、俺東京に行こうと思うんだ。ほう、半人前のお前が東京にな。半人前だから行くんだよ。サッカーでくらい一人前にならねえと。そうか。ごめん。食え。俺の選別だ。向こうに行っても他の奴らに負けんなよ。親父。そうか、東京か。寂しくなるが、お前が決めたことなら父さんは何も言わない。でも母さんにはきっと反対される。心配するな。父さんから話しておこう。ありがとう。東京に行くか島に残るか選ばなきゃならないなんて。結構ちゃんと練習してきたから、本土のチームにだって負けない自信はあるけど、島を離れるのは辛いよ。なんでサッカーを自由にやっちゃいけないの？だからさ、スポンサードされてないチームが行きがってもどうにもなんないわけ。そんなのおかしいよ。私たちただサッカーがしたいだけなのに。ノリカだって気持ちは固まってるんだろ。ノリカさんも島離れたくないんですよね。サッカーを続けるためにはこの島を離れなきゃならない。それは分かってる。だけど私がいなくなると母さんが。ノリカあたしゃ元気なんだからね。ここで逃げたら海の女じゃないよ。母さん、まさかここでの会話あそこまで聞こえてないですよね。母ちゃん、俺この島を出てサッカーに会いに行くよ。サッカーはいなくならない。俺が必要とする限りサッカーはそこにある。だよね。俺は絶対にサッカーをこの島に連れ戻してみせる。母ちゃん、見守っててくれ。任せとけ。行ってきまーす。頑張るでこし。みんな元気でね。みんな頑張ってくれからね。行ってくんぞー。これが来門中。なんかサッカーをやってた先輩たちの声が聞こえるみたいだ。ここでまたサッカーできるんだね。うん、なんか燃えてきたぜ。あ、泣ける。感無量。でも前年度のフットボールフロンティア優勝校がなぜ僕たちを受け入れるんでしょうか。この学校には今サッカー部はない。なんで？詳しい事情は知らんが、サッカー部は訳があって休止している。なので俺たちがサッカー部の施設を使わせてもらえるんだ。ちょっと待ってください。ということは1週間後の試合に出場するのはここにいるメンバーのみってことですか？そうなるな。あれ、みんな知ってました？あれうん、なんとなく流れででごし。ここはもしかして
サッカー部の部室じゃない？今は使われてないって感じだな。でもなんかご利益はありそう。よし、なんかやる気出てきた。試合まで1週間猛特訓して青翔学園に勝つんだ。大門中と青翔学園の面々がフィールドに散っていきます。大門は昨年とはメンバーが一新しています。どんなプレーを見せてくれるのか。そして対するは今大会の大本命青翔学園です。練習試合によるランキングレースでは帝国学園を破り1位の座を獲得しています。田舎島の者たちがどれだけやれるんでしょうね。あら、稲国島ですわよ。とにかく田舎者ってことですわ。のんびりしてるわね。どんくさそう。静かにしなさい。いよいよだな。はい。アスト、サッカーはいなくならない。お前が必要とする限りサッカーはそこにある。見てろよ母ちゃん、俺はサッカーを取り戻す。やる前から結果は見えています。この状態でフィールドの悪魔にぶつけるなんて、あなたはあの子たちを潰す気ですか？始まりました。大門中対青翔学園。大門の速攻。稲森、ボールを持って切り込んでいく。始まりますよ、世紀の番狂わせが。おっと、稲森、小僧丸にバックパスだ。小僧丸、トリッキーな切り込みを見せる。予想外の展開だ。これがファイヤーレモネード。トルネードです。ランキング1位の青翔学園になんと新生大門中が先制。大興奮の観客、大門イレブンも嬉しそうだ。やったじゃないか小僧丸。やりましたね。それにしてもうちが先生とは。さあどうする灰崎。あれ何？聞いてねえし。確かに必殺技を使えるとはデータになかったな。しかも走力がデータより 17% もアップしている。調査班がミスったのか？いや違うね。あいつらは出したんだよ、底力ってやつをな。面白い。俺ついに見つけちゃったかもしんない。あんたの言う光ってやつをよ、キド。彼らの目、それがどうかしましたか？サッカーをやって彼らは楽しんでいるの？それはないでしょう。だよね。俺たちはお前を倒す。やってみろよ。デスゾーン開始。恋する乙女よ、あいつをずっと待つ身よ。悲しい悲しい雨模様、このまま流れ消えちゃうよ。素直な子になれない、会いたいと伝えられない。あたね順序が、私は恋する乙女よ、本当の私は弱い
恋する乙女よ。本当の私は弱いよ。だけれど口から出ちゃうよ。憎